パワーストーンの言葉が聞ける心と体のセラピスト、アミターユの宮越さなえです。アミターユでは心、体、パワーストーンの3つのヒーリングをしています。心と体は車の両輪のようなものです。健康な体と明るく前向きな心が揃うことで活動的な毎日が送れるのではないでしょうか。アミターユでは整体、リフレクソロジー、マインドヒーリングを提供していますが、施術中に眠られる方や施術後眠いというお声をたくさんいただきます。それは心や体が眠ることで回復しようとしている証拠です。忙しい毎日を送っている方、疲れがなかなか取れないと感じて、心と体を整え健やかな毎日をサポートします。そしてアクセサリーとして持っている方も多いパワーストーン、持ち主さんと相棒ともいえるパワーストーンですが、効果を実感していますか？パワーストーンにも心があり、浄化してほしいとか、持ち主さんともっと仲良くしたいといったメッセージを私に送ってくることがあります。このメッセージを持ち主さんに伝えることで、持ち主さんが持っている悩みや不安の解消、理想の実現につなげることができます。パワーストーンを持っているけれども効果はいまいち実感していないという方は、一度パワーストーンのメッセージを聞いてみてはいかがでしょうか。それでは皆さんのお問い合わせをお待ちしております。